私の名前はまなみ、33歳。1歳年上のケンジと結婚して7年。一人娘の葵は今年で4歳になる。もともとはケンジと同じ会社で働いていたのだが、葵を出産した後、育休消化後に関連子会社へと移籍することとなった。現在働いているその子会社は、以前勤めていた本社よりも基本給レベルで多少見劣りはするものの、ワーキングママには優しい制度が充実している。幸い葵は人見知りも少なく、比較的手がかからない子ではあったものの、ほぼワンオペのワーママである私にとってはとてもありがたいことだ。それというのも、夫のケンジは家事や育児に全くの無関心。結婚してから子供を授かるまでの間も同様で、自分から何かをするようなことは一切なく、通勤ついでのゴミ出しを頼んだり、使った食器を流しに運んでほしいといった頼みに対しても、はぁ、なんで俺がそんなことしなくちゃいけないんだよ。家のことは妻であるお前の仕事だろ。だけど私もフルタイム勤務だし、少しだけでも手伝ってよ。おいおい、フルタイム勤務って言ったって、お前と俺じゃ仕事に対しての責任と会社からの評価が全然違うんだよ。何を勘違いしてんだよ。まさか、俺と対等とでも思ったのか。脳内お花畑ってか。と、散々こちらを嘲笑ってみせた後に、自分は夫として妻から尽くしてもらうのが当然なのだから、思い上がったことはするなと言い渡されていた。一時が万事そんな調子で、マイルールこそが家庭のルールだという態度を貫くケンジに、内心呆れ始めていた私は、密かに離婚を念頭に置き始めていた。しかし皮肉にも、妊娠が発覚。出産を決意したのだった。案の定、妊娠中も出産後も、一切いたわりやねぎらいのかけらも見せることがなかったケンジ。それだけでなく、私が葵との時間を大切にしたいと思い、小学校に上がるまでは時短勤務を希望していたにもかかわらず。何を甘えたこと言ってんだよ。それでなくても子会社に転籍したから、お前の手取りが減って大迷惑してるんだぞ。この上家計に入れる金を減らすなんて許さないからな。初めての子供なのよ。確かに家計に入れられるお金は少なくなってしまうかもしれないけど、その分節約するようにするし。冗談言うなよ。節約なんてしたら、俺が不自由するだけじゃないか。いいか、もし時短勤務するって言うんなら、お前が家計に入れる金が減った分だけ俺は払わないからな。と言われてしまった。今は幸いにして、健やかに育っている葵だが、病気や怪我は予告なしだ。将来のために貯金だってしてあげたい。それやこれやを考えて、結局私はフルタイム勤務の条件で仕事に復帰したのだった。それから4年。いくら当てにしていなかったとはいえ、仕事に家事に育児をこなすのは体力的にも気力的にも大変だった。葵の突然の発熱や繁忙期の残業や休日出勤。その度に無駄だとは思いつつも、ケンジに手助けを頼んではみたが、はいはい、怠け者の嫁がまたブーブーと不平を言ってるよ。とせせら笑うだけ。しかしそんな時、私には頼りになる存在が2人いた。1人は私たちのマンションから車で10分ほどのところに住むケンジの義母。義父はケンジが大学生の頃に亡くなっており、義母は不動産の管理会社を経営している。わがままでワンマンだった義父や意地悪だった姑に散々苦しめられてきたそうだ。そのため将来は息子のお嫁さんには私がして欲しかったことをしてあげようと長年心に誓っていたのだとか。私が休日出勤しなくてはいけない週末に、ケンジも残業だなんだと帰宅が午前様で葵の面倒を任せられそうにもない時に義母に連絡をすると、まあまあ大変。すぐ行くわね。
すぐに駆けつけてくれて、葵の面倒を見てくれるだけでなく、溜まっていた家事もさりげなく片付けてくれる。しかも、義母が帰った後、入れ替わるように帰宅する私のために、夜食を用意しておいてくれ、翌日、少しでも朝長く眠っていられるようにと、葵のお弁当用に適当な冷凍食品をいくつか見繕っておいてくれる神対応。感謝を述べると、そんなこと気にしなくていいのよ。それより相変わらずあの間抜けな息子と来たら、役立たずでごめんなさいね。と、逆に謝られるほどだ。そしてもう一人、私にとって心の支えとなってくれているのが、ママ友のリサだ。リサとは、葵がまだ乳幼児の頃に通っていた子育てサロンで知り合った。実は出会った当初、パッと人目を引く美人のリサに対して気遅れを感じていたのだが、私の持っていたママバッグとリサのママバッグが色違いだったことをきっかけにリサに話しかけられたのだ。それ以来、親しく口を聞くようになったリサは思いがけず、カラッと明るく親しみやすい性格で、たちまち私たちは意気投合。私と同じくワーママながら、比較的時間に融通の利く仕事についていたリサは、どうしても葵のお迎えに間に合わない時には、自分の息子と一緒に葵を連れて帰って面倒を見てくれたり、まなみさえ良ければ一緒に葵ちゃんも連れて行っていいかな。と、夏休みや春休みなどの長期休暇には、動物園や水族館へ連れて行ってくれた。おそらく、保護者参観の時に見たお絵描きの絵で、私としか葵がお出かけしたことがないということに気づいたのかもしれない。実際、ケンジは残業だ出張だと忙しくしていて、葵が起きている時間に家にいることは稀だ。休日もゴルフだ、仕事の勉強会だと留守にすることが多く、帰ってきてもリビングのソファーに寝そべってずっと携帯をいじっているだけ。家事を分担してくれとはもう言わないから、せめて葵との時間を少しは作ってほしいとお願いしても、毎日くたくたになるまで働いているんだぞ。それなのに休日すら文句を言われないといけないのか。と怒鳴り散らすだけで、今では私もすっかり諦めている。幼いながらも、そんな雰囲気を察してか、葵も、父親であるケンジには、近づこうとしなくなっていた。ずっとこんな調子で、親子三人、家族らしい時間など持ったこともない。こんな冷え冷えした関係が続くならば、いっそ離婚した方がとも思うが、それでも、葵から父親という存在をすべて奪ってしまっていいのか、悩んでしまう。あんな男でも、葵にとっては、実の父親には違いない。そう思うと、私はその先に進むことに、躊躇せざるを得なくなっていたのだ。とりあえず、葵が小学校に上がるまでは現状維持しかないと思った私は、葵の前では常に笑顔でいるように心がけることにした。葵には家庭の温かみを少しでも感じていてほしいと思ったからだ。しかしそんなある日、取引先に書類を届けた後は、そのまま直帰していいよと言われた私は、普段馴染みのない駅前にいた。そういえば、この近くに最近人気のスイーツのお店があるんだっけ？普段お世話になりっぱなしだし、お母さんとリサに買って行ってあげようかな。そう思って、駅前のロータリーを横切ろうとしていた私の目に、見慣れたスーツの後ろ姿が飛び込んできた。ケンジだ。時刻はまだ午後4時を回ってすぐなのに、随分楽しそうな足取りで、駅とは反対の方向へと歩いていく。なんでこんなところに、と疑問に思いながら目で追っていると、横断歩道の向こうから満面の笑顔でケンジに向かい、手を振る女性の姿が見えた。え？どういうこと？
信号が変わると、ケンジはその女性のもとに駆け寄っていき、二人は抱き合っていた。どこのドラマの再現なんだと思うほど、自分たちに酔いしれているのが丸わかりで、周囲もドン引き、中にはクスクス、指さして笑っている人たちもいたが、そんなことは一切お構いなしだ。呆然と、その姿を見送っていた私の目の前で、二人はタクシーを捕まえると、そのままどこかに行ってしまった。たった今、自分の目の前で起きたことなのに理解が追いつかず、私はただひたすら、呆然と立ち尽くしていた。そのままどれくらい時間が経過しただろう。動かない私を不審に思ったのか、駅前の交番から警察官が出てきて声をかけられたことで、ようやく私は我に返った。なんとかその場を取り繕い、葵を迎えに行くと、急いで家に帰った。しかし、ある意味想像通り、ケンジが帰ってきたのは、翌日の明け方。珍しく起きて待っていた私に驚いた様子のケンジは、いくらか両親が傷んだのだろう。取引先の接待が長引いて、終電に間に合わなかった。タクシー代ももったいないから、会社に戻って仮眠してから始発で帰ってきたと、取ってつけたような言い訳をした。慌てていて、自分では気づかなかったに違いない。ケンジからは、嗅ぎ慣れない香水の匂いがしており、洗濯機に突っ込んだシャツには、しっかりチークがついていた。そしらぬふりをして、ケンジの言うがままに、着替えを洗面所の棚に置こうとしたところ、私がそこにいると気づかないケンジは、バスルームに持ち込んだスマホで、またすぐに会えるじゃないか。たくもう、寂しがり屋さんだな、エリは。と話している。ただでさえ響きやすいバスルームで、そんな大声で話していれば聞こえない方がおかしい。しかもここは、私だけでなく、娘の葵もいる自宅だ。私に対して不実なだけでなく、娘のいる家でも、平気でそんなセリフを浮気相手に囁いているケンジ。その姿を目の当たりにして、すっかり心が冷めきってしまった私は、ふぬけた浮気男を徹底的にやり込めることを決意したのだった。それからちょうど3週間ほどが過ぎた、ある日、私は起きた途端にひどい吐き気とめまいを感じて、ベッドから横の床にヘタヘタと崩れるように座り込んでしまった。ふらつきながらも何とかリビングに行き、体温を測ると、40度近くの高熱。お腹もしくしく痛む。仕方なく、ケンジの部屋に行き何度もノックするが、一向に起きてくる気配がない。その音で、ケンジより先に目が覚めたらしい葵が近づいてきたが、もしもインフルエンザのような風邪なら、移すと大変なので近寄らないようにと言うと、葵は大声で泣き出してしまった。すると、その声でようやく目覚めたらしいケンジは、ドアにぐったりと寄りかかる私と葵を見て大きな舌打ちをした。朝っぱらからなんだよ。まだ6時だぞ。朝食には早いだろうが。そう毒づくケンジに、高熱と腹痛で動けないので葵の面倒を見てほしいと頼むが、私の言葉と顔色を見て事態を把握したらしいケンジは、ますます嫌そうな顔になった。そして、バタンとドアを内側から閉じて、しばらくごそごそしていたかと思うと、すっかり身支度を整えて出てきたのだが、私の期待に反して葵には目もくれない。それどころか、泣きながら私にすがろうとする葵をぐいっと押しのけると、私の腕を掴んで、ずるずるとバスルームへと引きずっていったのだ。何？その私の言葉が終わる前に、ケンジはシャワーを勢いよく私の頭にぶっかけたのだ。
2月の早朝、冷え切ったバスルームでかけられた冷水シャワーは氷水かと思うほど冷たい。しかしケンジは、私が着ていたパジャマも髪もぐっしょり濡れて絞れるほどになるまで、その氷水のようなシャワーを私に浴びせ続けた。そして正面から浴びたシャワーのせいでぜいぜい言ってる私に、これで熱も下がるだろう。今日は飲み会で遅くなるが、俺が帰ってくるまでに直しとけよ。と言うと、タオルで自分にかかった水を丁寧に拭くと、さっさと家を出て行ってしまった。私はというと、濡れネズミのようになり、全身が氷漬けになったようで、歯の根も合わないほどガタガタ震えた。横で泣いている葵に手を伸ばそう、そう思った瞬間に、ゆっと意識が遠のいた。気がついたのは昼過ぎ、ベッドの上でのことだった。あんなにぐっしょり濡れていたのに、いつの間にか着替えている。それにここは一体、と考えていると、義母とリサが葵を連れて部屋に入ってきた。お母さん、それにリサも、一体ここはどこ？そう尋ねると、二人は葵がキッズ携帯に登録してあった義母のスマホに泣きながら電話をかけてきたことや、葵が登園してこない上に私に連絡もつかないことを心配した先生方に相談されたリサが、家まで様子を見に来てくれたと話してくれた。そして、私であった鍵で家に入った義母とリサが、泣きじゃくる葵と私を発見。119番通報で搬送され、病院で手当てを受けたそうだ。初期の虫垂炎だそうよ。今回は手術はせずに抗生物質投与での治療だけど、安静にしていれば帰宅してもいいんですって。そう、迷惑かけてごめんね。それはいいけど、待ってる間にあのこと、お母さんに話しちゃったわよ。悪いとは思ったけど。私が無理を言って聞き出したのよ。何かご存知なら教えてくださいって。ケンジがクズなのは十分わかったけど、ここまでクズになった理由もあるんじゃないかと思ったから。そういった義母の横顔を見た私は、今更隠し立てをしてみたところで、誰のためにもならないことを実感し、再度自分の口から、ケンジの浮気のことや、これまでの仕打ち、娘の葵に対する態度を、洗いざらい打ち明けた。義母は蒼白な顔をして聞いていたが、私が話し終わると目に涙をいっぱい溜めて、しっかりと私と葵の手を握ってくれたのだった。そしてその夜、自宅のリビングのソファーでゆっくりしていると、酔っ払ってご機嫌な様子のケンジが意気揚々と帰宅してきた。玄関のドアを開けるなり、おい、この役立たず。熱はちゃんと下げて直したんだろうな。俺様に移したらただじゃおかないぞ。と大声で話しながらリビングに入ってきたが、そこには私だけでなく、義母とリサも座っており、ギロリとケンジを睨みつけていた。それを見たケンジは、その場に一瞬立ちすくんだが、すぐにへつらうような笑みを浮かべ、母さん、来てたの？と義母に尋ねたのだが、来ていてまずい理由でもあるのかしら？ああ、それもそうね。病気の妻にひどい仕打ちをした挙句放り出していたんですもの。そりゃまずいでしょうね。と言われ、しばし言葉を失っていた。その後、ずっと無言で睨んでいるリサの存在に改めて気づいたらしく。それで、こちらは？とリサに尋ねていたが、私ですか？いわゆるママ友ですね。うちの息子と葵ちゃんが仲良しなので。という答えを聞くと態度が一変。
どうしてママ友がこの場にいるのか、家族の場なので遠慮してもらいたいと、あからさまに迷惑そうな顔をしてリサに告げた。それに対して義母が何かを言おうとしたのを目で制したリサは、あ、そうですね。それでは今からはママ友としてではなく、まなみさんに依頼された弁護士として同席させていただきましょうか。と宣言。仕事モードのリサを見たことはこれまでになかったが、にこやかに笑いながら、目だけは少しも笑ってないのが結構怖い。そう思ったのは私だけではなかったらしく、ケンジはたかがママ友と言いたげだった顔色を再び変えると、私に向かって、弁護士って、なんだよそれ。どういうことだよ。と噛みつくように尋ねた。しかしまたもやリサが、今度は私を目で止めると、普通子供のいる主婦の方が私どものような弁護士に依頼されるとなると、借金問題か、夫の浮気か、それとも家族での夫の問題行動が原因なんです。ですがなんと、今回はそのすべて勢揃いというフルコースですのでね、私もやりがいがあるというものです。と再び目だけは笑わないニコニコ顔で、ケンジに言い放った。そう、ケンジの浮気に気づいたあの日の後、私は徹底的にケンジの裏を暴こうと決めたのだ。そしてまずは親友でもあるリサに相談した。なぜならリサはパートナーと一緒に事務所を構えるバリバリのやり手弁護士。持ちは持ちや。プロフェッショナルの手が借りられるならそれに越したことはない。私から話のあらましを聞いたリサはすぐに懇意にしている探偵事務所に連絡。調査を開始したところ、ケンジの浮気相手は5年ほど前に会社に入社した若い女性社員で、ほぼ毎日のように彼女のマンションに入り浸っていることを突き止めた。さらにそのマンションの家賃相場が、とても社歴5年ほどの OL に払えるはずがないと踏んだリサの指示で、ケンジの預貯金残額やクレジットカードの利用明細を調べたところ、ケンジが家賃をすべて支払っているのを確認。しかも貯金はマンションの前金でほぼ使い果たし、複数枚あるクレジットカードも毎月使用可能額枠ギリギリの綱渡り状態で、自己破産スレスレということが分かったのだ。道理であんなに私に仕事復帰をせかしたり、家計負担を強制したわけね。いや、違う、そうじゃない。これには、その深い事情があって。しどろもどろになりながらも、なんとか弁明しようとしたケンジだったが、そんなケンジの前にぬっと立ちはだかった義母。この大間抜け！あんたのような毒図が我が息子かと思うと、涙も出てこないわ。と怒鳴ったのだ。それまで義母が声を荒げるところなど見たこともなかった私は、ただびっくりしたのだが、それはケンジも同じだった。母さん、そんな怒らないでくれよ。だって仕方ないじゃないか。結婚したらまなみに女を感じなくなっちゃったんだ。そんな時魅力的な若い女の子に言い寄られたら、ついフラッとなるのは本能みたいなもんだろう。本能の赴くままにしか行動できないって。ケンジ、あんたどっかに脳みそを落っことしてきたんじゃないの。まったく情けない。それなら動物の方がまだ愛情があるってもんだわ。義母は取り付く島もない調子でケンジをどやしつけた。そして私の方に向き直ると、この能なしの代わりに自分が責任を持って離婚届に署名させるし、養育費も慰謝料も一括で支払う。だからどうか孫の葵のことをよろしく頼むと、深く頭を下げてくれたのだ。そしてケンジには、尻拭いをする代わりに、あんたには財産放棄の書類にハンコを押してもらうよ。あんたには、たとえ1円たりとも残さないからね。と宣言。それには私も少なからず驚いたが、ケンジには晴天の霹靂どころの衝撃ではなかったらしい。たちまち義母の膝に取りすがり、謝罪と懇願を繰り返していたが、うるさい。
もう決めたことだからね。今さら何を言っても気持ちは変わらないわ。とにべもなく一周。それでもなお検事は、息子が可愛くないのかと義母にすがってみたものの、帰宅してから今の今まで、葵がどこにいるのか、どうしているのかを気にかけもせず、尋ねもしないあんたに、親子の情を問われたくはないね。と言われて撃沈。ぺったりとその場に座り込んで、動かなくなっていた。その後、私は正式に、リサに代理人としての交渉を依頼。検事も弁護士を立てて交渉に臨んだものの、検事に圧倒的な不利の証拠の数々を見た弁護士は、早々に戦意を喪失したらしく、ほぼ私側の要求通りの条件で離婚が成立した。そして、義母の依頼も受けていたリサは、ほぼ同時に、検事に財産放棄の書類にも署名捺印させたらしい。もう少しごねるかと思ったけど、実の母親に見捨てられたのがよっぽどショックだったのか。案外素直に応じたわよ。とのことだった。さらに会社の総務で、社会保険や家族手当などの手続きをしたところ、夫の浮気のせいで離婚したという噂が本社にまで届いたらしい。もともと怪しいと思われていた検事と浮気相手は、ますます白い目で見られるようになり、それに耐えきれなくなった相手の女性は会社を辞めたそうだ。しかも、検事の懐具合が苦しくなったこともあり、最終的には喧嘩別れする形で二人は破局。寂しくなった検事からはロミオメールが届いたが、モラハラでパワハラの夫で父親なんていりません。とだけ返信して、あとはブロックした。葵と私は現在、義母の持ちマンションの一室に住み、以前と同じ園に葵を通わせている。懐いていなかったとはいえ、離婚という生活の変化を余儀なくさせてしまった娘に、これ以上心理的な負担をかけたくなかったからだ。それにこのマンションなら、義母も会いたい時に葵に会えると喜んでくれている。リサの息子と手をつないで、楽しそうにしている葵を見て、私は娘の笑顔を守るためにも、もっと頑張ろうと誓うのだった。